報酬ですね。どういたしまして。ほらほらブラッチ、冷たくて気持ちいいでしょ。よせみんな楽しそうじゃの。真冬に屋上プールを楽しめる機会などそうそうありませんからね。初めこそ異常気象だなんだと騒がれていたけれど、これだけ続くと受け入れて楽しむしかないんじゃろうな。そうですね。それにこの暑さ以外は平和な日々が続いていますし、こんな穏やかな日々こそがわしたちが忍びとして守っていきたいものなんじゃろうな。ええ、そう思います。ですがユミ、どうかしたのか。穏やかで平和で充実した日々、それには満足しているはずなのですが、でも少しだけ、ほんの少しだけ。少しだけ？もっと刺激的なことが起きないかなって思っちゃってます。これは何これ、すごく行きたいんだけど。いやいや、ちゃんと修行をこなさないと脱出は不可能っす。休憩、私塾月仙女学館、忍び学生各位。快なる炎暑の日々が続き、このままでは眠る山さえ飛び起きる。さらば覚ますが忍びの定め。貴殿を PBS に招待する。 PBS？ 何のことでしょう。わからないですけど、でも何かワクワクしてきませんか。きっと何か刺激的なことが待ってる、そんな気がします。行きましょう皆さん。